USB ケーブルチェッカーとフェニルス FNB58 で USB ケーブルを計測してみた。いつも動画をご視聴いただきありがとうございます。プロローグ。たくさんの方々が動画を出している USB ケーブルチェッカーです。私も識別できないケーブルが多いので購入してしまいました。ひとまずこれでごちゃごちゃケーブルは解消されました。しかしこの機器で E マーカーの識別を調べてみると E マーカーチップは識別できてもデータは読み出せないことが分かります。進化版ケーブルチェッカー2も同じで25年3月クラウドファンディングが終了している3で可能になっています。そんな折フェニルスオンラインストアで以前から気になっていた FNB58 のバーゲンを発見してしまいました。これがそのページです。 LCD が TFT2.0 インチなので 1.77 インチの USB ケーブルチェッカー3の発売を待たずに購入してしまいました。今回は急速充電規格が進化していく中で E マーカーデータ読み取りに的を置いて動画を進めます。興味のある方はどうぞ最後までご視聴ください。 USB ケーブルチェッカーでの識別。充電専用ケーブルを接続してみます。V バスとグランド、シールド以外は点灯しません。一方こちらは Galaxy S25 Ultra に付属されていたケーブルです。つなぐと D プラスマイナスも点灯して USB2.0 と分かりますが、これは E マーカーではないので CC は CC1 しか点灯しません。次にオルタネートモードケーブルです。右側の D プラスマイナスと CC2 を除いて全てが点灯しています。しかしこれも E マーカーではないので CC2 は点灯しません。当然プラグを反転させると LED も反転します。これらを行うことでケーブルたちの規格がほぼ分かります。USB チェッカーでの E マーカーチェック。このように E マーカーの記載がないケーブルを接続してみます。D プラスマイナスと CC1 と2が点灯して USB2.0 E マーカーケーブルと分かります。こちらは 240W と記載があります。これもつないでみます。これも D プラスマイナスと CC1 と2が点灯してE マーカー USB2.0 ケーブルと分かります。点灯した列はプラグを反転させると変わります。CC1、2とグランド間の電圧測定。プラグの裏側、チップ側を探すために CC1、2とグランド間の電圧を測定してみます。これは 240W の E マーカーケーブルなので先ほどのように LED が点灯します。左下に測定用のパッドがあるのでそこで測定します。CC1 が 2.29V、CC2 点灯の多い方が 2.74V なので CC1 右がチップ側です。
ちらは 100W の E マーカーケーブルです。先ほどと同じように LED が点灯します。同じようにパッドで測定します。CC1 が 2.25V、CC2 点灯の多い方が 2.72V なので CC1 右がチップ側です。プルダウン抵抗の測定。プラグの裏側が確認できたのでプルダウン抵抗の値を測定してみます。スライドスイッチで電池電源をオフにします。そして確認されたチップ側のグランドと CC1 間の抵抗を測定します。プルダウン抵抗の値は934オーム、約1キロオームです。これでプルダウン抵抗の存在が確認されました。もう1本も測定してみます。プルダウン抵抗の値は1057オーム、約1キロオームです。このようにプルダウン抵抗が確認されましたが、ここまでせずとも CC1 と2の両 LED 点灯だけで E マーカーとして良いようです。FNB58 で E マーカーチェック。PC ポートにマイクロ B2.0 コネクターを接続して給電します。多機能スイッチを左右どちらかに倒してツールボックスを選びます。4番目の USB-C E マーカーを選択します。底面の PD 通信スイッチをオン側にします。ケーブルを選んで片側を入力ポートに接続します。重力センサーが働いてしまいました。多機能スイッチを押すと計測が始まります。これは Galaxy S25 Ultra 付属の USB 2.0 ケーブルなので反応しません。次にこの 240W E マーカーケーブルをつないでみます。何もスイッチを押さずつないだだけで計測結果が出ました。プラグを抜くとデータは消えます。値は USB3.2 50V 5A と出ています。ケーブルチェッカーでは USB 2.0 との判定でしたのでちょっと疑問です。こちらのケーブルでも見てみましょう。こちらは USB 2.0 20V 5A と出ました。何回やっても同じですね。これも先ほどの USB 2.0 のケーブルです。計測は始まりません。最初のケーブルをもう一度計測しても変わりません。これでケーブルチェッカーの不足部分はチェッカー2ではなく3がこの機器でカバーする手法で良いことが分かります。開封。製品はこんな感じのスチロールボックスに入って表面をガムテープで留めただけの形で届きました。肉厚なのでパッケージも変形していません。薄いフィルムに覆われています。
中を開けて製品を取り出しましょう。製品本体だけのようです。付属品も説明書もありません。輸送。発注から製品到着までぴったり1週間です。注文日翌日くらいに発送されて以降数回メールが来て、そこから輸送状況を検索できます。送ってから3日で日本に到着していますね。こんな感じで送られてきます。製品の外観とスペック。製品の外観です。 FNB58 の起動画面です。入力ポートのタイプ C とマイクロ USB、 隣に出力ポートのタイプ C、 右端に PD 通信スイッチが見えます。反対面は左に PC ポート、右側に多機能スイッチと戻るボタンがあります。底面にはタイプ A の出力ポート、反対面はタイプ A の入力ポートです。裏面にはロゴと Bluetooth のマークが入っています。電源は他の入力ポートからも供給可能です。入力ポートの電圧が表示されました。製品の外観です。技術仕様です。ファームウェアアップデート。マニュアルの1ページにはソフトとハードのアップデートが頻繁に行われると記載されています。公式ホームページで最新のファームウェアバージョンは 0.68 なので、早速専用ソフトとファームウェアをダウンロードしてみます。ファームウェアのアップデート手順は17ページにこのように記載されています。手順通りに専用ソフトを開きます。ソフトを開いてテスターの PC ポートに多機能スイッチの中央ボタンを押しながらマイクロ USB ケーブルを接続します。するとテスターはこのような画面で起動します。 FNB58 の起動画面を確認したら専用ソフトの操作に移ります。専用ソフト USB テスターのシステムをクリックします。画面が変わってモデルナンバーやシリアルナンバー、ファームウェアバージョンが表示されます。右上のファイルアイコンをクリックしてファームウェアをダウンロードして格納したフォルダーを指定します。指定したファームウェアが表示されたら右下の更新ボタンを押します。更新が始まりましたが1分ぐらいかかるので早送りします。100% になったら自動で再起動します。一方テスターの方は PC 画面と連動してこのように表示されて自動で再起動します。ファームウェアバージョン 0.67 の場合、 PC ポートに接続して電源を供給します。多機能スイッチで画面をアプリケーションに切り替えます。ツールボックスを選択すると画面の一番下の表示は USB-C、E マーカーと表示します。さらに多機能スイッチを押して計測に入ります。
のように E マーカーデータと画面のタイトル表示は USB-C E マーカーとなっています。ファームウェアバージョン 0.68 の場合、専用ソフトを使ってファームウェアをアップデートします。アップデートされ自動で再起動したのでツールボックスを開きます。画面一番下のタイトルは USB-C ケーブルに変わっています。スイッチを押して中に入るとこちらも同じく変わっています。ケーブルを差し込んでみるとデータは同じです。要はタイトルが変わっていますね。私的には E マーカーがタイトル表示された方が良いので制作チームに聞いてみました。回答はバージョン 0.68 から画面タイトルを USB-C E マーカーから USB-C ケーブルに変更したが機能は同じままとのこと。私は E マーカーと表示された方が良いのでバージョン 0.67 に戻して使っています。 Bluetooth について、パッケージ裏面に正規欄と星空黒の表記があって前者が Bluetooth ありで後者がなしです。 Bluetooth の有無は詳しい記載がないのでよく調べて購入するべきです。表面のシンボルはノン Bluetooth にもあるようです。裏面には Bluetooth のシンボルがあります。ケースの色は Bluetooth ありがこの色でなしが黒固定です。ここで肝心なのがスマホ、それも Android でしか Bluetooth が使えないことです。私的には Bluetooth で PC に接続できないなら Bluetooth なしで良いかなと思います。 Bluetooth での PC 接続はどこにも記載がないので誤解してしまいます。ファームウェアは頻繁に更新するそうなので今後のアップデートに期待します。今回も最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。次回作にどうぞご期待ください。チャンネル登録と通知をオンにお願いします。